香川清涼中学高校2年高橋匠です。今日は吹奏楽部についてご紹介します。岡山香川中高生ニュース。現在28名で活動している吹奏楽部。部の特徴を教えて。中高一貫校なので中学生と高校生が一緒になって活動しています。今年全日本吹奏楽コンクール四国支部大会で金賞最優秀賞をいただき、日本管楽合奏コンテスト全国大会では優秀賞並びにジェネリックジャパン賞も受賞しました。もう一つ大きな特徴があるんだよね。はい、吹奏楽部では珍しく男子部員が3分の1以上います。男子部員が多いので力いっぱいで、楽器運搬ではしっかり働きます。女子に負けないくらい音楽に熱い思いを持って活動しています。